ジェイ・ゴーリ・シャンカラというインドの曲ですが、これは繰り返しばっかりなので子供たちは早く覚えられます。ですから早く覚えたもん勝ちだぜ。 OK。 シバの歌だからね。シバはね、この世を救う唯一とでもないけど一番期待できる神さんです。だから一緒に歌いましょう。今日はパーカッションにデバちゃんを、迎えて一緒にやりたいと思います。デバちゃんのアイタルカレー美味しいですよ。ね、ぜひぜひ、それとコーヒーもやってます、お話も聞けます、インド大好き、レゲエ大好き、デバちゃんです。100いくつとかいろんな名前でシバは呼ばれてるみたいです。その中の言葉いくつか、ずっと繰り返し歌う歌です。覚えて歌ってください。ぜひ再生と浄化の神様のを、自分の中からどんどん出していく、そんな歌だと思うんで一緒に覚えて歌ってください。皆さんも覚えましたね。いきます。
がとう。